熊いたら嫌だな。ナイフ持ってきたけど。WR は最高ですね。ガソリンタンク小さい以外も完璧だと思うな。とんでもないカーブだこれ。皆さんありがとうございました。この間自転車で来たんですけど、ブレーキは鳴って効かねえし、オンロードの方はタイヤがパンクしそうで乗れないし、やっぱりマウンテンバイクが良かったですね。山菜か。てかコゴメやばっ。おはようございます。